はい、というわけでバックパックバトルのスキルアップデート 9.2.0 が本日装されました。早いっすね、相変わらず。バランス調整がだいぶいろいろ入ってて、基本的にはね、ざっくり見た感じだとほとんど強化ですね。吸血関連シャベルがダメージ上がってんの結構でかいな。序盤で使いやすくなるよね。ダメージ序盤で使う武器でダメージプラスは結構でかいと思うよね。で、木の盾とかこの辺も強化で、アイスドラゴンもこれ結構強化じゃないんかな。ただ、まあ、基本強化が入っている中、フロストバイトとかね、やっぱアイス系強かったから、ここは弱体化食らってて、あとレリックケースが一生弱体化され続ける。まあ一生強いからね。っていう感じになってるっぽいです。で、この辺のポーションずっと強化されてるけど、どうなんやろね。で、ここのアップデート情報って、今まであったアイテムのアップデート情報やから、このベータ版からのスキル関連のアップデートっていうのは特に書かれてないよな。本実装的には新規実装って形やから。スパイシーバナナいまいちやってんけど強化ないな。特に変わらず、特に変わらず。あ、庇護がさらに強なってる。盾の発動確率 20% アップ、 15% アップやったよね。え、マジか、庇護強くなるんだ。全然強かったけどね、十分。あれ、木の盾プラス庇護出たら序盤めっちゃ強くない？剣木はちょっと弱くなってんな。 200% がやりすぎやったのか、 150% にちょっと弱くなってますね。これってもともと5秒ごとやっけ。あ、でもマナオブの獲得プラス効果プラス13やからめっちゃ上がってる。ただこいつ本体がマナを獲得する速度はちょっと下がってんのか。だからマナオーブがあれば魔法熟達めっちゃ強くなってるって感じかね。月の力、体力の最大値の半分回復だったのが 40% にちょっとだけナーフされてますね。まあそれでも十分強い気がする。サルでもわかるカジノ、クラフト武器へのよだめがプラス2からプラス1に減ってる。だ、基本はスタミナ消費値を減らす効果の方がメインになるっぽいな。ピニャータの自回率が 20% から 30% に上がってる。お、いいじゃん。ピニャータ使いたくなるな、それだったら。よし、ピニャータ来いよ。投資機械ほんとだ。2ゴールドから1ゴールドになってる。強すぎたか、さすがに2ゴールドは。で、闇の儀式がこれ13秒後だったのが15秒後にナーフされてるな。やっぱこれも強すぎたか。まあ、実際強かったしな、闇の儀式めっちゃ使われてたし。まあ、いい調整入ってますね。ちょっとピニャータ使いたいな。おいおい、これピニャータ来るってことなんじゃないの。で、強くなった木の盾くん。ダメージ6防ぐようになった木の盾くんもいるし、なんかセール品多いし、カバン来てほしい。どっちにしろカバンいるからな。探検も使いたいけど、これはちょっとカバン、おわ、セールで来てくれるんだよね。ありがたいね。たまらんね。こうして、こうして、こうして、こうじゃでいっか。半額。うわ、半額正打ちの牙は欲しいな。土下盾も強なってるし、ま、アタクロ作りたい気分もあるんやけど、半額ニンニク売っちゃって、土下盾作っちゃうわ。盾強なってるしね。で、これでいこうかなと思います。いけー。お、トゲタテ作ってるね。やっぱね、強化されてるからね。まあ、これもうほぼ同等やけど、便利バッグに乗ってる分俺の方が火力高いしバーサクもあるから勝つんじゃない。あ、いや、でも向こうは毒がある。どうなんだ。あ、負けるわ。毒が強えや。毒が強かったわ。っていうか振りが遅い方が弱いか今って。さて、シャベルも強なってるから使いたいな。よし、んーで、カバーンが欲しい。砥石はいいや、今回は。セールの豚ちゃん。それは使いたい。しゃあないな。いつしゃあないやな。まあ、これは予約でお願いします。これピニャータ来てほしいな。あ、待って、砂って初手やから、これ豚ちゃんここ置いた方がちょっと強かったな。まあ、こういうのがね、生死を分かつからな。まあ、でもさすがに、2つ武器で。殴りまくれば勝てる。よかった。オッケー。おいでもって、はい、豚ちゃんダブル、バナナダブル、石買っといて、んで、カバンが欲しい。あー、来ねえか。いや、カバンが。あー、鎧も欲しいけど、カバンいるな。先にいるのはカバンです。はい。石1個打って、庇護でもいい。けど、まあピニャータ来てほしいな。で、これね、
あー、ダブルほうきアタックしたいな。これでいこう。勇気の星は別に乗せなくてもいいや。ビニャータ来てくれ。こんだけ豚用意してんねんから。準備は万端だ。スローリーの回復力高え。トーテムとリジェネで無限に回復する。俺の火力では無理なようだ。スローリー強え。さあ、来ないんかい。来ないんかい。まあ、ヒゴやな。まあ、強くなったヒゴ。使わせていただこう。これね、斧まで。2.1 もね、いけるんですよ。この便利バッグくんは。勇気の星置かんとちょっと怖いな。豚貯金箱1個置いてお金稼ぎたいところやけど、ま、さすがにさすがに。で、これ魔法の杖にしちゃいましょう。猿湧かないとさすがにしんどいか、2.1。いや、バナナ2つと便利バッグを信じろ。ダメ？許してくれ。お、許されてる、許されてる。いや、許されてるわ。許されてるわ。あ、ちょっと許されなかった。少し許されなかったですね。なので、勇気の星は置いといてよかったです。で、ドラゴンブーツか。で、ドラゴンセットに備えて、カーのブーツ置いときたさはあんねんけど、カバンいるよな、ここ。来たね。よし。これでよしかな。いけ！あ、ちょっと待って、これ火を乗ってる？あ、乗ってた、よかった。適当に置いたからな。危ねえ。ドラゴンセット待ちです。だから、カーの鎧とかも買っとこう。じゃあ、今回は強化された庇護をめちゃめちゃ生かすぞの構成でいきます。庇護強いんだぜ。これ、盾の防御確率 50% やもんね。50% の確率でダメージを6防ぎ、しかもスタミナを除去。6ダメずつ抑えてくれんねやろ。半分の確率で。強いな。おお、なんだ。まあ、欲しいかも。そろそろレア度の高いものが欲しくなってくる時期でございます。もっと強い武器が欲しい。もう。無知か。便利バッグであれば、チェーンウィップ&トゲ杖みたいな。てか、茨の鞭トゲ杖。あ、ローズウィップトゲ杖が普通にできるかな。スタミナ消費値は斧もシャベルも一緒やから。いや、シャベル、強くなったシャベルを信じるの回のものです。いやいや、ていうか、両方売らんと無理か。魔法の杖は使うとして、で、こうして、チェーンウィップにはしないと。で、これでスタミナ消費値 1.6。シャベルは、さすがにやりすぎか。2.3。ちょっとご機嫌チェック。ご機嫌チェック。まあ、無理やろうけど。そう。ゆっくり振ろう。ゆっくり戦おうや。あ、やばい。ご機嫌が。バーサクした時がやばいか。あ、いや。意外と触れてんぞ。意外と触れるな。もう一回スタミナ切れになっただけやから。これやったら並べてた方が強いかもしれん。魔法の杖。あ、茨の鞭そんなに火力。盾で、トゲ入ってるから、まあまあ火力上がるはずなんやけどな。まあ、シャベル抜くか。お、いいね。これベリーは、ありがてえ。あ、来ました。あ、来ました。なんか、来ますね。これね、バナナが、さらに早まったし、で、さらに、ヒーローポーションくんもいるおかげで、これ触れんじゃない今回は。さっきであれなんやったら。あ、盾持ちにあったら、それは知らん。いけ。ゴーゴーゴー。あ、ちょっと待って、違う、そこじゃない、そこじゃない。ちょ、待って、ローズウィップ、ローズウィップ、ローズウィップ。あ、オッケーオッケーオッケー。
危ない危ない、触れてるね、触れてるね。武器たくさんっていい。よし、これでローズウィップが完成して、いい感じです。まあ、シャベル無理に置く理由があるのか。ね。で、話なんですけど、ちょっとしたこのお金が欲しくなるんすよ。チーフ10で、あ、そっか。マナ集めないといけないし、チーフ10で全然いっか。鹿神様で行きましょう。よし。で、起きた。いいねー。おい、ドラゴンセット用で、まあ、とりあえずシャベルは売ろう。牙買っちゃうか。ナックルガイもありやからね。あ、パイナップルも欲しいけど、今先立つものはカバンがいる。とシャベルは売ろう。で、あ、で、パイナップルは、必須オブ必須やな。ちょっと一旦これで行かせてもらおう。ゴー!で、グローブ引いてきたいな。まあ、これでドラゴンセットこんかったら知らんけど。知らんけどになるな。ドラゴンセット来てくれよ。今それに備えてパーツを揃えていってんねんから。スタミナは余裕やな。シャベルが減った頃により。あ、ことにより。OK。テスラとスチールスラバート。まあ、これはそんなに構成的には強くなさそう。火力貫き牙の単読みだけやろ。これは生成中かな、まだ。おぉ。なんならノコバ置いたっていけるぐらい余裕はある。はい。うわ、ローズウィップもう一個。まあまあまあ、バナーナもいいや。とりあえずカバンやな。カバンと、この子進化させるための、超過。ですね。おい。よし、来た。あ、グローブ来た。おい。まあ、今は一旦これで行こうか。よし。行け。さあ、チョーカー来てくれるかな?いや、でも、パーツはね、順調に揃ってるから、かなり引きはいい方ですよ、これ。さあ。マナは十分あるので、魔法の杖が触れまくり。どかどか。で、マナ余ってっから、後半になったら王冠勝って無敵も守りとして備えるのありやな。ああ、おお、ナイス。いいね。トゲが取られてたよな、あのコマに。だから、ローズウィップの力がなかなか上がらんかった。エンパワーだけやね。最大体力値が伸びてくれてんのも強いな。ローズウィップ弱体化も食らってないし、相変わらず強いべ。素晴らしい。トゲタテくんやっぱいい仕事してると思うねんな。ドラゴンセット来た、よかった。君を待ってた。んでやな、まあ2個はいらんな別に。ローズウィップゴッドでトゲツエレジェンダリーか。君を買うにはちょっとお金がない。ウォルパーティンガーさんも欲しいけど、まあそれよりもどれよりもカバンやな今は。おい、あー、さすがに2個置く弾力はないんだ俺。あ、ユニーク引きに行こっかな。そんなこと言ってる場合か。チョーカー引きに行かなあかんのに。チョーカー引けたらユニーク引きに行くみたいな、そういうこともちょっとしたいお年頃ではあるが、ちょっと我慢しよう。おう、チーズ。トゲもう一本来た。トゲばっか来てもな、無理やな。チーズは欲しい。なぜか自然扱いのチーズくんは。あ、それより自然を稼ぐんであれば、こうしてこうして、あ、いや特に稼げてはないです。あ、待って、こうしたら、こうしてトゲ置いたら稼げるが、ドラゴンセットが置けなくてこうなる。よし、ドラゴンセット次でちゃんと完成するぞ。これ置いときたいな。いや、でもチョーカーは素で来てくれる。きっと来る。来る、きっと来る、チョーカー。すごい順調に構成できてるから、結構安定して勝てるとは思うねんな。トゲも集まってるし、素晴らしい。全然余裕じゃん。めちゃくちゃ強いわ、俺。トゲ、ローズウィップ、魔法の杖。全部ちゃんといい火力出てる。
覚醒途中の武器じゃ勝てないぜ。よし、これでドラゴンセット発動。ドラゴンセットが発動することにより、ヒートをどんどんドラゴンセットが集めていき、ヒート一つごとに四打目あたりの体力吸収量がアップ。つまり回復できるということです。カバン欲しいな。ほい。うわぁ。ちょっと待て。これさ、まあ、王冠も買って、ブーツも置いて、不安定な再構築機、チョーカー出ないかな。まあ、トゲ1個抜くか。で、これで、ちょっと7円調整で、チョーカー来てくれたら神やけど、さすがに来ないかな。じゃあ、行くか。OK。ただ、自然は減る。ただし、自然は減る。あ、ていうか、早カバンの置き位置。この盾とかでいいな。うわ、ライトセーバー。これちょっと強いかも。ブラインドが入りすぎて、こっちの攻撃が当たんねえ。ブラインド除去してくる。あ、除去してる。あ、ていうか、除去っていうか、あれか。ライトセーバーって時間制限あったな、確か。当たってる間。だから、また当てられる可能性はある。マナーも十分向こうある。あ、でも、いいですね。あ、そっか、リジェネ消費時か。あ、でも、リジェネ消費して、5秒間、8ブラインドやろ？外れた後、また入ってなかったかな？それは、あなたの、スタミナ不足ですか？リジェネも向こう十分あるのにね。そっか、ヒート溜まりまくるのに、バナナとか、その辺置かなかったからか。ライトセーバー1本でも触れないもんやな、意外と。いやー、トゲタテ君ありがとう。スタミナ 0.3 奪ってくれたおかげかもしれん。よし、センキュー。どうだ？あれ？あ、じゃあ、砂2円か。そっか、砂2円やから8円分できたんか。よし。パイナップルください。で、パイナップル来たら、次やな。次の仕様変更が必要になってきます。さあ、無敵も発動するし、あとチョーカー来てくれ。チョーカー、トゲツへの最終形にできてない。まだ、まあ、全然強いねんけど、今の状態でも。さあ、月の力な。 OK。 ドラゴンセット強いな。え、ドラゴンセットにより回復ってどれぐらい入ってる？便利ポーチとドラゴンセット。あ、まあ、ドラゴンセットはちょっとか。で、鹿神のトーテムによる回復も入ってて、結構体力回復あんねんな、これ。不気味な存在とか来てくれたって結構やれるぞ。で、ローズウィップとチーズで最大体力も上がって、良き良き良きです。で、火力的には、あ、魔法の杖の方が高いんだ。 OK。 余裕がある、相当。あ、来た。神、これまだ余裕あんねやん。とりあえず欲しいもん買うか。で、これで、あ、自然だ。この子とかも、欲しいっちゃ欲しいけど、カバンだわ。あー。うわ、置きたいっちゃ置きたいけど、的なものやな。でも、今は、カバンですね。カバンいるわ。で、ドラゴンセット発動のために、靴は 100% 置かなあかんから、この自然を諦めて、こうしてパイナップル早めて、うんうん、いいと思う。チーズをここに置いて、こう押して。あ、でも、そもそもその隣接位置的にここにベリー置いちゃうと鹿神のトーテムに乗らないっていう形やから。 OK、 これでいこう。うわー、アミュレットガチャしたくなるなー。メシアミュレット引いて、唐辛子引けたらドラゴンセットもさらに強くなるから、ヒート獲得したい。おっと、なんか音が止まった。やめてくれ。あ、無敵、ナイス、無敵。無敵の間に殴ってくれ。まずい。終わる、終わる。やばい、死ぬ、耐えろ。な、来るな。おお、危ねえ。殴られたら終わるところやった。危ねえ。グレソ構成。
あなたの敗因はグレソが1本だったことだ。バーサク後、あとバーサク終わってたんかな。そやね、そやな、あなたの敗因はバーサクを伸ばしていなかったことやな。これでバーサクが終わって、クールダウンがまた元に戻ってんのよな、この辺だと。それでも早いけど 2.56 秒って。バーサク中だと 2.13 秒か。あぶねさて、バトル開始時にヒートが獲得できるオイルランプくんが来てくれました。80。ローズウィップにオイルランプ当てたいね。まあ、鎧の位置どこでもいいから、カバンさえあればこいつこの辺とか持ってきて、で、普通に当てれるな。まあ、予約しといて、次カバンやね。飯が欲しいな。飯網欲しい。唐辛子欲しい。十分強いが、ドラゴンセットをガンガンに活かすんなら、ねえ、もっと強くなりたい。いや、強い。同じローズウィップ構成やったけど、ヘアコーム、ホーリースピア、ローズウィップな。ホーリースピアちょっと強化されたよね。命中率が 200% になったから、まあ、ほぼほぼ、ブラインドで命中率落ちたりはしないっていうね。で、オイルランプでローズウィップの火力を、高めて命中率補助しながら、エンパワー貯めてホーリースピアで刺してくる。で、無敵もあるよ。で、トゲも集めてるよみたいな感じの構成だが、いや、いいね。こっちの方が全然ドラゴンセットが熱い。鹿神の回復って熱いな。で、後半は火力の伸びた武器による便利ポーチによる回復が伸びてくる感じかな。不気味な存在来ないかな。まあ、シトマスか。シトマスカバンね。これも買っちゃおう。で、ランプだってあったっていい。必要なもんしか来ない。けど、もう今はカバンや。ああ。ああ、半額は買っちゃうよ。俺バカだから半額は、半額ってだけで買っちゃうんだ。ま、ちょっと、バナナ打っていいから、おお、伸ばしたいね。ドラゴンセット抜きはありえないので、勇気の星抜いてみる。ちょっと勇気の決断。さっきちょっとスタミナやばかったけど。えい、行ってみろ。どうだ？おお、石投げ構成ですね。で、盾はないからスタミナは奪われない。だけど、初手があんまり食らわないよね。防御力高い。だけど、うわ、回復能力高っ。トゲ杖ローズウィップがほんと強いね、これ。トゲ、ローズウィップ。おお、完璧やないか。トゲとエンパワー集めて、で、ローズウィップと火力出ていく。まあでも、アミュレット欲しいな。トゲのアミュレットか、メシのアミュレット。赤いアミュレット、その3つどれ引いたってバクワード。鋼鉄のアミュレットいらない、ポーションのアミュレットいらない。で、何かを消費してのやつは、まあマナーが一応あるから、黄色のアミュレットはまだありやから、アミュガチャはまあブー悪くない。よし、で、次盾やな。肥後盾いいですよ。とりあえずこれでいいか。もう盾取り置きで次へでいいんじゃないか。これ武器の動き、そうやね、石炭によるヒート獲得にもちょっとだけ期待。ゴー。あ、ささやきベラドンナの毒弓がちょっと強化されたような。あ、結構火力上がるな。毒が痛い。クレンズ系の野菜ないねよな。だから毒まともに食らうね。毒が重い。もう一発ナイス。あぶねえ。これは強かった。マークスウーマンで強めた弓の3連星で強化されたささやきベラドンナの毒弓が結構火力上がってたね。だから火力の上がったこいつ&シンプル毒。よしよし、よく頑張ってくれた、ありがとう。ランプ当てる位置が
ここになって、こいつ自身を一発ずらしてってしてもしてもダメだ。ローズウィップさんが自然なのは偉いんやけどな。まあ、当てる方向を変えるで考えた方が早そうやな、話が。とりあえずこれでいこう。なんかもうちょっとヒート獲得とか増やせるかな。どうだろう。さあ、無敵が初手発動で相手の攻撃を抑えて、うん、相手はブラッドソーンやから、まあ無敵は後半に欲しかったな。やべえ、体力の増え方すごい。ローズウィップとチーズが躍動している。負ける気がしねえ。トゲ59。ああローズウィップ130までいった。そんないくねんな、この子。ついよ。あ、そう、ついよ。クリティカルも欲しなるね。まあでもそれは無理やね。赤の宝石も欲しなるね。まあ贅沢かここまで作るのにどんだけかかったかっていう話やしな。はい、じゃあ、おい、オッケー。おお、もう一個王冠きた。吸血、まあ置いたっていう。吸血があるよりもっかい無敵来た方が多分強いよね。吸血構成でもないし。無敵化を、無敵を信じろ。でカバン、うわ、4マスカバンが来るんや。いや、全然別にこれでいいな。なんかスタミナバッグ余らせてんのもったいないな。まあスタミナ足りてるし、いっか。組み替えなくても。で、なんか赤石炭打って普通の石炭買うの尺やけど。石炭買って、体につけとくか。はい。で、レディーゴーってなんねやな。はい、いってらっしゃい。さあ、ベータ版でもうスキルの扱いには私慣れましたので、ねえ、もう無双ですよ。君たちスキルは使えているかい？スタミナが切れているよ。スキルがうまく使えてないんじゃないか。ここは練習していた私が無双させていただこう。ありがとうございました。そう、めっちゃスタミナ切れてたのにありゃあれ、なんでだ。盾もね、まあフェニックスは強かったよ。盾だいぶ防いでね、スタミナも切れてたのに。闇のランタンで復活した後、デバフグンって入れられた後がなんかきつかったな。苦痛のヘルム2と、あ、これだ、リジェネ7、消費時、相手の体力回復量 40% 減少させる。と、30、30。俺全然回復できてない。うわー、俺の生命線がこれ、でも、招き猫も2人で、プリズムオーブ3つで、ヘルム2つ作って、暗黒ハートもあって。すごいなー。いいなぁ。まあでも集めれるか、普通に。それ以外になんかいろいろないもんね。ごちゃごちゃ他に集めてないから。なるほどね。あ、ちょっと相性悪かったね、これは。相手のこれもう最後適当に血のアミルと買っとくかみたいな感じやろな。でピオで全体早めて、いや、いい構成。ドラゴンオーブのクリティカルも素敵やし。クソ、これはいい構成だわ。全然回復できんかった、くそー。はい、まあでもいいね、スキルとうとう実装されましたね。ダイヤ帯上がっていきましょう。慣れたスキルで。あざした。